全長 399.9 メートルということで、もし出島に着岸したらどうなるかということで、出島が3つ必要です。洋服や食べ物など私たちの身近なものの多くはコンテナで運ばれてきます。かつて日本の海運の一大拠点だった出島に全国から研究者など50人以上が集まったサミットは、コンテナ船事業の国内大手企業が産学連携の機会を作ろうと企画しました。コンテナは箱で運ぶので、海運が空になっているということがあるんですが、その海運にバルク貨物、穀物などを使って運輸送を効率化できるんじゃないかと。環境問題の解決というところが、これからコンテナ海運の、世界で非常に重要になってきますというところと、あとさまざまな新しい技術ですね、デジタル、IT 等を中心とした、技術への取り組みというところで、産学連携のところが必要だなというふうに考えています。サミットでは、燃料の脱炭素化で環境負荷を軽減する方法や、デジタル技術による効率化などについて意見が交わされました。